グッドジャパニーズの自然な日本語。はい、皆さんこんにちは。自然な日本語を聞いて、日本人がよく使う文法を一緒に勉強しましょう。今日の文法はなかなか何々ないです。これは簡単に何かをすることができない時や、何かをするのに時間がかかる時に使います。実際に日本人の会話を聞いて、聞き取りの練習をしてみましょう。口約束。やっぱそう、職場の人だったら多分簡単にできるし、そっからこう広がっていくんだろうけど、なかなかね難しいよね。でも職場の人もご飯行きましょうねって言うけど本当みたいなさ確かにね、実現はなかなかしないみたいなね。聞き取れましたか？もう一度聞いてみましょう。職場の人もご飯行きましょうねって言うけど本当みたいなさ確かにね、実現はなかなかしないみたいなね。実現はなかなかしないみたいなね。はい、実現はなかなかしない。ご飯に行きたいけど実現するのが難しいという意味です。順番を変えてなかなか実現しないと言い換えることもできます。それでは次。友達になる。日本に来る外国人とか、なかなか日本人とお友達になれないみたいな人が結構多くて。あ、そうなんだ。なんで？なんかどうやって日本人に近づいたらいいかわかんないっていうか、むしろなんか職場とか、なんかそういうところではねなれるのかもしれないけど。そうだね。聞き取れましたか？もう一度聞いてみましょう。日本に来る外国人とか、なかなか日本人とお友達になれないみたいな人が結構多くて。あ、そうなんだ。なんで？日本に来る外国人とか、なかなか日本人とお友達になれないみたいな人が。はい、なかなか友達になれない。この文法は可能形と一緒に使うことができます。友達を作るのが難しい、時間がかかるという意味です。例えば、新しい仕事をなかなか見つけられない。新しい仕事探してるんだけど、なかなか見つけられないんだよね。では次。英語力について。英語をなんか勉強してニュージーランドに来たけれども、そこはなかなか伸びずに。だってジョーさんと話すのは英語でしょ？聞き取れましたか？もう一度聞いてみましょう。英語をなんか勉強してニュージーランドに来たけれども、そこはなかなか伸びずに、はい、なかなか伸びずに、ずにはないでと同じ意味なので言い換えることができます。例えば他の例文、なかなか会えずにいた。田中さんとなかなか会えずにいたんだけど、久しぶりに昨日会ったんだ。はい、よく聞くフレーズです。いかがでしたか？今回はなかなか何々ないの文法を使った3つの表現がありました。実現はなかなかしない。なかなか友達になれない。そこはなかなか伸びず。皆さんもコメント欄にこの文法を使った文をコメントしてください。それではまたね。